事業再構築補助金の概略を5点にまとめましたので、まずはここから説明をしていきたいと思います。1つ目、この補助金施策はなぜ行われるかという目的からお話ししましょう。この施策の目的は、コロナによって変わっていく社会に企業が対応していくために、思い切った事業再構築をすることをですね、行政として支援するということが目的です。その目的を実現するための手段として、事業再構築補助金の制度が求められています。したがって、申請する企業もですね、コロナ時代へ対応すること、かつ、事業の再構築をするような内容であるということが求められています。事業の再構築とは何かという定義も決まっていまして、大雑把に言うとですね、新規事業分野への進出等の新分野展開、業態転換、事業業種転換等の取り組みなどが必要です。2つ目、補助上限額が最大で1億円です。ただし、ほとんどの中小企業は通常枠6000万円が上限額になるでしょう。補助上限額が増額される中小企業卒業枠は、中小企業の定義を超えて中堅企業へ成長する事業者向けの特別枠です。3点目はですね、補助率が中小企業だと3分の2、中堅企業だと3分の1また2分の1ということです。事業再構築補助金では、主に建物費、機械装置費などが補助の対象なんですが、中小企業の場合は、購入しようとする建物や機械装置の代金の3分の2が補助金の対象になるということですね。残りの3分の1は自己負担ですので、お気をつけください。4点目は、売上高減少要件があるという点です。申請前の直近6ヶ月間のうち、任意の3ヶ月の合計売上高が、コロナ以前の同3ヶ月の合計売上高と比較をして 10%。事業再構築補助金に応募する上での注意点をまとめます。まず1点目です。事業計画期間内に事業を継続できなかった場合は、補助金の返還が求められるようです。でここでいう事業がですね、どこまでを指すのかっていうのはちょっとわからないんですよね。会社や個人事業主そのものを廃業することを指すのか、それとも事業再構築補助金をもらってやろうとしている取り組みを指すのかというのはわからないんですけども、とにかく事業を止める場合は、補助金返還が求められるということがはっきりと書かれていますね。2点目、補助事業で利益が出た場合も補助金を返さなければならないというルールがあります。これは補助金適正化法という法律でも定められていることですね。ただし、ここでいう利益というのは会社全体の利益ではなくて、補助金をもらって取り組もうとしている取り組み単位での利益のことを指します。3点目です。不正受給が発覚した場合も補助金返還を求められます。過去に実際にあった例としてはですね、設備等の目的外利用がバレて補助金返還が求められたというケースがあります。事業計画書にですね、書いて申請をした用途とは別の用途で設備を使っていたということがですね、監査時に発覚したんですね。で、返還を求められたという実例があります。申請書でですね、適当なストーリーを書いて補助金で買った設備等を、実際はそれとは異なる用途で利用するなどの行為はですね、これは明確に不正受給ですので、絶対にやめてくださいね。4点目です。事業実施期間外に支出した経費は一切補助の対象になりません。事業期間というのは補助金の正式な交付決定通知を受け取ってから12ヶ月以内のことを指します。この期間を1日でも外れた発注納品支払いは補助の対象外です。事業再構築補助金の場合は建物費も対象になっているんです。事業再構築補助金通常枠、特別枠に適用される再構築指針には大きく分けて5つの類型があります。そのうち上4つは、まず既存事業と事業再構築後の事業とで、主たる業種事業がどう変わるかに応じて分かれています。ここでいう主たる業種事業とは、売上高構成比率の最も高い事業が属するもので、日本標準産業分類に基づいて分類されるものですね。気をつけないといけないのは、補助金をもらってやろうとしている新規事業の分類がどうかということではなく、あくまでも会社としての主たる事業という観点です。新分野展開は主たる業種事業が
現在と変わらないというのが前提ですね。で、一方で、事業転換は、日本標準産業分類の中分類、小分類、細分類レベルで主たる事業が変化する取り組みです。業種転換は大分類レベルで主たる事業が変化する場合の類型ですね。これについてはですね、解釈がちょっとややこしいので、後のスライドで詳しく説明をしたいと思います。そして上3つ、新分野展開、事業転換、業種転換に関しては、共通する必須要件が2つあります。1つは新製品、新サービスを投入する必要があるという点、そして新市場に進出する必要があるという点の2点ですね。もう少し具体的に言うと、新製品、新サービスは、これまで一度も製造や提供をしたことのない自社にとって完全に新しい製品サービスでなければなりません。これについてはさらに細かい要件が7つあります。その7つすべてを満たさないといけませんので気をつけてください。また、新市場に関しては既存事業と需要の食い合いにならないような市場の選択。専門的な言葉で、次の章は付加価値額増加のための具体的な方法です。付加価値額増加のための具体的な方法とは何かというとですね、営業利益を増やすこと、人を増やすこと、設備投資を増やすことなんですけども、設備投資のことについては前の章で触れましたし、人のことはまた後で触れますので、ここでは営業利益を増やすこと。でもっと簡単に言うとですね、どうやって売り上げを伸ばすのということについて、書いていけばいいのかなと思います。つまり販売方法のことですよね。新製品、新サービスをユーザーやマーケットに対してどうやって販売を進めていくかということなんですけども、顧客へのアプローチ方法っていろいろあると思うんですよ。で、マーケティングの教科書的には、広告を打つか、人的販売、営業活動ですよね。人による営業活動か、イベントキャンペーンをするかというか、この3つのどれかに大体はハマるはずなんですね。で、こういった手立てを使って具体的にどうユーザーにアプローチするのかというのを書いていってください。アプローチ方法は文章で書くのもいいんですけれども、こうした図で書くと読み手にも非常にわかりやすいですし、申請書の読みやすさにもつながってくると思います。ただ、図で書いた取り組み内容はですね、それぞれどういうことをするのかというのは、この図に続いて1項目あたり長くても2、3行以内で説明をしてあげてください。詳しくはこれも記入例を参考にしてください。次の章は政策面 ① に関連する章です。政策面 ① の審査項目にどういうことが書いているかというと、先端的なデジタル技術の活用、低炭素技術の活用、経済社会にとって特に重要な技術の活用等を通じて、我が国の経済成長を牽引し得るか、ということが書いています。で、こういう取り組みであるかどうかを評価することなんですけど、ちょっと分かりづらいんですよね。これは当社の推測なんですけども、この審査項目はデジタルトランスフォーメーションやグリーンイノベーションのことを意識した審査項目ではないかと思っています。デジタルトランスフォーメーションというのはデジタル技術を用いて新たな価値を創造しようという変革のことで、幅広い概念なんですけれども、誤解を恐れずに端的に言うとですね、デジタル技術を使って大幅な業務効率化などを行うということがこのデジタルトランスフォーメーションの一つでもありますね。グリーンイノベーションというのは、社会の持続的な発展を目指して、あらゆる科学技術やイノベーションを用いて変革を生んで、世界的な課題である環境問題に対して取り組んでいこうということですね。おそらくそういうことに関連する場合は加点をしますということなんだと思います。ただ、この審査項目ではですね、デジタルトランスフォーメーションのことだとか、グリーンイノベーションのことだとは断定的には書いていませんので、何か目新しい技術を使って事業再構築を行おうとしているのであれば、それを訴求してもいいのかなと思います。そして可能であれば、その技術がどう業務効率化や付加価値の向上、低炭素化につながるかという記述をすることが望ましいと考えます。次の章は政策面 ② に関連する章ですね。政策面 ② の審査項目にどういうことが書いているかというと、新型コロナウイルスが事業環境に与える影響を乗り越えて V 字回復を達成するために有効な投資内容となっているかということです。
で、この審査項目を素直に読むと、コロナの影響で急激に売上の下がった企業、例えば飲食業とか宿泊業なんでしょうけど、そういう業種がですね、説得力ある事業計画を立案した場合に、加点しますというのが趣旨かなという気がしますね。